今度はまあ福島というのは大変こう多岐にわたる課題を抱えておりますけど、もう一つはこの停船量への不安でございます。除染の目標が1ミリ、年間1ミリシーベルトだということになっているもんですから、県民の中にはですね、この1ミリにならないと住めないんじゃないかという不安を持つ方がおります。しかしながら、この客観的に見るとですね、日本の国内でもこう自然放射能だけでも1ミリ以上のところもたくさんあると。福島県知事から先月ですか、復興大臣の方に要請があったと思いますが、改めてですね、政府としてこの安全な線量に対する考え方を出してもらいたいという要請が来ていると思いますが、状況はどうでしょうか。住民が安全安心に暮らしていくためには、線量基準に対する考え方について、客観的な根拠に基づく国民の理解が必要だと思います。今お話がありましたように、福島県の地元自治体からも避難指示の解除後、住民の安全安心に暮らしていくための線量基準のあり方の検討や、国民の理解の浸透に取り組むべきだと、こういう要望を受けております。このような地元の声に応えるために、私の方から3月7日の復興推進会議、原子力災害対策本部合同会合、この合同会合の場で、原子力災害対策本部に対し、避難指示解除に向けた検討として、線量水準に応じて講じるきめ細かな防護措置の具体化、これについて年内をめどに一定の見解を示していただくように依頼をいたしました。併せて本分野に専門性を有する原子力規制委員会に対し、このような検討にあたって、科学的、技術的な見地からの役割を十分に果たしていただくように依頼したところであります。検討にあたっては関係省庁がしっかり連携して取り組んでいくこととしております。地元の声を丁寧に聞きながら、復興の加速化に向けてしっかりと取り組んでまいりたいと思います。まずはじめに、原子力災害による被災者支援策パッケージ、またこれとですね、子ども被災者支援法については、大きくちょっと関連をしますので、これ2つ合わせて、それぞれ、質問を織り交ぜていたしたいというふうに思います。今ほど吉田委員からもありましたけれども、この停船量の、基準の1ミリというのが大きな数字になってきているわけでありますけれども、改めて冒頭、この放射線の停船量被曝について、現時点での見解を求めます。過去の疫学調査によりますと、短時間での被曝では、被曝線量が100ミリシーベルトを超えるあたりから、発がんリスクの増加が示されておりますが、長期間の継続的な停船量被曝では、100ミリシーベルトの被曝であっても、健康影響が小さいと推定されていると承知しております。また、100ミリシーベルト以下では、喫煙や肥満など他の要因による発がんの影響によって隠れてしまうほど影響が小さいため、放射線による発がんリスクの明らかな増加を証明することは難しいとされているものと認識しております。しかし、国際放射線防護委員会 ICRP の勧告では、安全サイドに立ち100ミリシーベルト以下であっても被曝線量に応じて直線的にリスクが増加するという仮定に基づき、放射線被曝の評価を行うこととしており、このような考え方に基づき放射線防護のための総合的な対策を講じることが望ましいとされていると承知しております。以上であります。先ほどの大臣の根本大臣の答弁でもありましたけれども、原子力規制委員会の検討のもとに、年内ということなんですが、これ年内で私遅いなというふうに思ってるんですよ。基本方針早急に策定をするということでありますけれども、基本方針を決めるということはどういうエリアを対象にするかということが合わせてなければなりませんから、これはどういうふうになってくるんですかね。この基本方針を策定をして、その後対象地域を決めるという順序になるんでしょうか。我々実は政策支援地域については、20ミリシーベルト以下であって、一定の基準以上の地域で、ここの一定の基準については、やはり専門的、科学的、客観的に内外の知見も含めて決めてもらわなければならないと思っております。ですから、これはやはりそういう検討が別途一定の基準については必要だろうということで、先ほど申し上げましたが、原子力災害対策本部において、
どの程度の放射線量に対してどの程度の放射線防護措置が必要かと、こういうものを示してほしい。で、それは示されることになると思います。で、その意味では今回基本方針の中身については、子ども被災者支援法の基本方針の中身については、この政策支援地域はとは、別立てで、政策は我々森大臣もそうなんですが、提案者の一人として政策はどんどん進めようということで、政策パッケージをお示しをいたしました。そしてその政策パッケージの政策についてはそれぞれ対象地域異なりますが、我々基本方針に先駆けて具体的な政策を先行的にやる、示すということで政策パッケージを示させていただきました。そのためにこの法の趣旨にのっとってですね、これ意見聴取会もやんなきゃいけないんですけど、開かれていないんですよね、これ正式なやつが。で、基本方針を策定するまでにしっかりと広く国民の意見を聞く、この意見聴取会というのはどうなりますかね。基本方針の策定までに政府としての考え方を整理した上で、パブリックコメントの実施など広くご意見を伺う機会を設けたいと思います。これ早急にやらなきゃいけないので、これ具体的にその意見聴取会含めて、また基本方針の策定の期日も含めて、近々に明示をしていただきたいというふうに思っています。従前から言っている通り、森大臣もこの法案に関わったときに被爆を避ける権利という中では、我々も1ミリというのをまず前提に法律を練り上げていた記憶があります。この1ミリがどうなのかということは、これからの専門家との議論や、また地域の人たちが、これいくら科学者が大丈夫だと言っても1ミリでなきゃ嫌だという人たちも多くいるというのも、森大臣地元で声を聞いているというふうに思いますので、しっかりとそこを対応できるようにお願いをいたしたいと思います。被災者支援施策パッケージの健康管理調査等の施策の対象についてお伺いします。この被災者支援施策パッケージには、施策の推進に向けフォローアップを実施し、パッケージの拡充を検討するとしておりますが、法の趣旨を踏まえ、福島県以外の子ども等の健康管理調査も行うようパッケージに盛り込むべきではないかと考えますが、環境省のご所見をお願いいたします。お答えをいたします。福島県以外の近接県、東北から関東まで数県ございますけれども、その数県においては事故後すぐ実施されたところもありますが、少し時間差もありましたけれども、各県がそれぞれごとに実施主体となりまして、有識者会議を招集して開催をしていただきまして、その結果として、私ども承知しているところでは健康影響が観察できるレベルにはないということで、現時点では科学的には特段の健康管理は必要ないという結論が出たと承知しております。この子ども被災者支援法では基本方針に被災者生活支援と施策に関する基本的事項等を定めるほかに、支援対象地域を定めることとされております。支援対象地域には、日本弁護士連合会などは平常時の一般住民の被爆線量限度とされる年間1ミリシーベルト以上を指定の基準とするよう求めております。この場合、支援対象地域は福島県外に拡大することになります。原発事故による放射線被爆の恐れのある子どもたちをはじめとして、すべての被災者の健康を守るために汚染状況重点調査地域を支援対象地域に指定すべきと考えますが、この点について根本復興大臣のご答弁をお願いいたします。根本復興大臣。先ほど来答弁をしておりますが、子ども被災者支援法、我々この支援対象地域、特に20ミリシーベルト未満であって、一定の基準、異常の地域と一定の基準、これがさまざまな議論があります。で、私、やはりここは科学的、専門的、客観的に内外の知見を含めて示していただくべきだろうと思っておりまして、その点につきましては、先ほど来申し上げておりますが、原子力災害対策本部で、どの程度の放射線量にはどの程度の放射線防護が必要かという、その線量のあり方を検討してもらいたいということで、今検討していただいております。で、今回のパッケージでは、その意味では
支援対象地域、法律に言う支援対象地域は、地域については触れておりませんが、必要な施策は盛り込みました。例えば、施策によって対象地域が異なる、ご指摘の汚染状況重点調査地域を対象とする除染、これは放射線量に応じた地域の線引きが、これは馴染むと思いますが、就学支援のように、津波や地震そのもので被災した方々との公平性を踏まえると、この基本、政策パッケージの中では、原子力災害の地域よりも広い地域を対象としております。ですから今、お話のあった、今般の旧市町村の要望にあります健康管理調査のように、所管の環境省において専門的科学的にリスクコミュニケーションと合わせてしっかり取り組むべきものもありますから、私はそこは施策ごとにこの対象地域がありますので、その中でご要望になった旧市町村についてもリスクコミュニケーションを含めた、対応を、まあ、これは所管の環境省においても議論していただいていただくように、私も考えていきたいと思います。これ、ポイントはですね、国が責任を持って継続的な支援を行う必要があると述べているんです。で、これは、福島県の医師会の副会長である、木田浩一氏が、もうこれは、もっと具体的に述べていて、国の直轄事業として位置づけ、被害に遭った住民自身の健康維持や健康管理の支援策を講じていただきたい。住民自身の視点に立って、国による健康審査、健康診断事業の長期にわたる一元管理を国として実施していただきたい。こういうふうに述べているんですね。突然のご質問で。私もその提言は読ませていただきました。特に健康、県民健康管理調査などの現状と提言、これについては、所管の環境省において適切に対応がなされるものと承知をしておりますが、個々人の被爆線量の正確な推定など、貴重な提言ではないかと考えております。特にこの健康管理の問題は大変重要な問題だと考えておりますので、引き続き環境省において、適切に対応されるものと思います。これ規制委員会に基準を投げてしまうと、それは単なる今ある避難区域の線引きと変わらなくなってしまうと思うんです。で、それを乗り越えてほしいというのがこの立法者の意思である、国会と当事者の意思であるということを踏まえていただいて、どっちにしても年内じゃ全然遅いですからね、当事者の立場に立った支援法の基本方針と施策をやっていただきたい。これ続き、要望に留めて続きをまたやりたいと思います。ありがとうございました。